はい、それでは、ストライフワイヤーの使い方を説明します。これがログインした後の状態ですね。トーナメントからハースストーンを選んで、この中から参加したい大会を選びます。ここが大会の名前、大会の賞金額、最大何人参加できて何人参加登録をしているか、こちらが大会開始時間なんですけど、ここは日本時間が表示されています。そしてジョインボタンとリージョン、例えば NA と書かれていれば NA の大会になります。で、このサイトのいいところは、参加登録だけしておいて大会に参加しなくても問題ないんですよね。というのは大会開始時に1時間前にチェックインが始まるんですけど、そのチェックインを行わなければ勝手に大会から除外されます。なので大会に参加したい方は必ずチェックインをするようにしてください。この緑色になっている部分が僕が大会参加登録している、大会ですね。まあ、たまたま仕事が休みであったりとか、まあ、起きていたりした時に参加しようかなと思っています。では実際参加登録をしてみましょう。Tuesday Night Hype 49。ジョインボタンをクリックして、Join this Tournament。そして、チェックボックスを2つクリックして、このボタンをクリック。これだけで参加登録ができました。緑色になってますね。はい、それではこの EU サーバーの大会に参加してみます。これはもう大会開始1時間前のチェックインした後の状態ですね。こちら32人までの大会で13人順番待ちなんですけど、最初の32人でチェックインしてる人これだけですね。むしろウェイティングリスト、順番待ちの人の方が、チェックインしております。この大会サイトの特徴なんですけど、256人まで大会参加できて、順番待ち、ウェイティングリストが200人なんてこともよくあるんですけど、これ全然ね、ウェイティングリストの200人の中から大会参加することができます。なぜならば、大会参加登録をして参加しない人がね、しない人がいっぱいいるからですね。なので、もうウェイティングリスト200人になってるからやめとこなんて思わずに、とりあえず参加登録をしてチェックインするようにしてください。そして、ロビーに行くとチャットをすることができます。このアドミンっていう人が大会管理者ですね。で、まあ、ハローっていうように、挨拶することもできます。はい、それでは、あと1分ほどで大会が始まります。一応このルールのところにルールが書かれているので、こちらをなんとか読んでください。まあ大体ね、コンクエストルールが、理解できていれば OK です。中にはスクリーンショットを送り合うっていうことも必要になるかと思うんですけど、それはまた後で説明します。まあスクリーンショットを送る方法ですね。まあ23時になりまして、始まらない、おや始まりました。この音が鳴ります。始まったら音が鳴って、このブラケットってところを開くと、トーナメント表が出ます。そして、このカレントマッチってところを選ぶと、対戦相手が表示されます。ここ I am ready 絶対に押してください。対戦相手が決まってから10分以内に押さないと失格になります。まあ、ここにベストオブ3、まあ、BO3 ってことが書いてありますね。で、レディを押すと、この画面に移動します。で、ここをクリックすると、対戦相手のゲームタグが表示されます。えそして追加。ゲームタグ追加して、はい。で、ここに自分と対戦相手がチャットにいるよってことが分かって、ここで対戦相手とチャットすることもできます。そしてここでアップロードファイル。ここで、ファイルのアップロードすることができます。うん。で、勝利画面とかね、まあ、何かトラブルがあった時に勝利画面を送るってこともここで可能になります。
そして、3ヒーローを選びます。ハンター、どうしようかな。パラディン、何使おうかな。まあ、ドロイドあたりでいいか。はい。で、3ヒーローを選ぶと、まあ、自分がパラディン、ハンター、ドロイド。そして、こちらにローグ、メイジ、ハンター、相手の3デッキですね。が表示されます。で、勝ったときは、自分が勝ちましたよっていうこのボタンを押して、負けたときは対戦相手が勝ちましたっていうボタンを押します。まあ、とりあえず試合に行きますね。はい、負けてしまいましたので、ここで相手が勝ったよっていうボタンを押します。すると、これは相手が勝ったよっていうボタンを押す前に、対戦相手が僕が勝ちましたっていうボタンを押したみたいですね。で、僕が勝ちましたっていうボタンに対して僕は、その通りですよっていう、Yes, he has won をクリックして、OK と。これで対戦相手が勝ちましたっていうことになりました。はい、負けてしまいましたので、対戦相手勝ちましたよというような、これまたクリックする前に相手がクリックしたみたいですね。まあ僕が相手が勝ちましたっていうのをクリックすれば、この画面は出てきません。まあ相手が勝ちましたよっていうレポートをしたので、僕がその通りですよとすると、まあ相手が勝って僕は You are out。これでもうおしまいですね。結果2回戦敗退となりました。はい、以上で、ストライフワイヤーの使い方を終了となります。これでね、積極的に海外大会に出てもらえればと思います。それではどうもご視聴ありがとうございました。